した。これなんだって？韓国人受難者の慰霊塔とか慰霊碑とかで韓国人関係あるんだ。あれじゃあ、あのトイレだよね、問題のトイレ。そう昔あったんだよ。南のトイレ。電話ボックスもあったんだけど結構使ってないの。飛んできちゃったんだっけ？どっかったの？ここにもあんでか？なんか施設がなんか出そうだな。入り口から2キロ含んで今もこんなにました。出た。人が来たから。去年去年。これは手稲山まで続いてんだ。へえ。手稲山って竜のなんちゃらかんちゃらだ。ヒグマやマムシ、ハチ、ダニ、ウルシなどの動植物には注意しましょう。あれ何あの塔？あの塔何？そうだね。
回も生きてくるこんなの見たことない。私他の配信者の人の見なかった。